日は三上ヘンリー第一式減量術ということでですね、1日で13キロ水抜きで落としたことがあるんですけど、でアルミホイルでサンドイッチするような感じですね。何でも食べて何でもバランスよく。どうも、三上ヘンリー第一です。本日は三上ヘンリー第一式減量術ということでですね、私過去に最高1日で13キロ水抜きで落としたことがあるんですけど、モデルをやってるよとか、結婚式に向けてちょっとこう顔ほっそりさせたいの1日でとか、全てを真似していただくとちょっと命の危険があるので、そういうやり方があるんだっていう一つ参考程度に、話を聞いていただければなというふうに思います。大前提として運動をしていることが大前提なのかなっていうふうに思いますね。確実な方法ではなくて、格闘家からしてもかなりリスクのある方法で、危ない橋を渡る方法なんですけど、水抜きをするっていうのはあくまで最終手段っていうふうに捉えていただきたいんですね。私は13キロ減量した時も何もわからない状態だったんで、13キロっていうふうになってるんですけど、今は9キロとかになってるんで、だいぶ楽な減量になってます。これは格闘家の場合なんですけども、その水抜きの1週間前ぐらいまではしっかりと食事とかでカロリー制限をして減量していただくのがベストなのかなというふうに思います。まず準備段階として、水を抜く日の3日前の段階でウォーターローディングっていうのをするんですね。私の場合は8リットル水飲むんです、1日で。例えば水抜きを5日にします、6日は計量です、5日に水抜きしますってなったら、3日と4日は8リットル8リットルで飲むんですよ、水を。で、5日は喉乾いたら飲む程度、そんなに飲まないっていう感じですね。激しい息を上げるような練習は3日前ぐらいでおしまいにするんですけども、体の代謝を活動的にさせたいので、ウォーターローディングを始める日とその次の日と水抜きの日は軽く汗を流す程度ですね。ランニングをしたり、ちょっとシャドウをしたりね、軽くバック叩いたりとか、そういうレベルの練習ですけど、そういうのをして、代謝を維持させるっていう感じですね。なので5日にじゃあ水抜きをします、6日に計量ですってなる場合は、3、4は8リットル8リットル飲むで、5日は喉が渇いたら飲む程度で OK です。これだけやっていただければ OK です。で、大事なのは水抜きをするときにアルミホイルで体を包むっていうのがすごい大事なのかなっていうふうに思いました。水抜きは私の場合はですけども、20分半身浴して40分休憩するっていうセットを組んで、何セットかやるんですけど、43とか、ちょっと厚めのお湯に入って20分間で、出たらすぐタオルで水分を拭いて、で、あらかじめセッティングされてる、横になる場所がアルミホイルを一番下にまず敷いて、でその上にバスタオルを何枚か敷いて、その上に入れるんですね。でバスタオルかぶせて、でその上にアルミホイルを置く。でアルミホイルでサンドイッチするような感じですね。防災用のアルミホイルで十分なんですけど、このアルミホイルの簡易岩盤浴みたいなのに40分間、20分半身浴して体が熱い状態で、それアルミホイルのここに保温する、ドームみたいにこもるとすごい汗が出て、一番最初のセットで私3キロぐらい落ちました。でそこから落ちるキロ数は減ってはいくんですけど、そういうやり方をすればかなり水抜きは楽に、私の場合ですけどなりました。こっそり写真に写りたいとかっていう方は10分半身浴して30分ぐらい保温するとかだけでいいと思います。それだけで全然顔はシュッとするんで、普通の方がやるのであればその程度でいいのかなっていうふうには思いますけど、もしかしたら10分30分ですら長いっていう人いるかもしれないんで、おすすめはあくまでしません。やっぱり普段から節制してダイエットするのが一番健康的なんで、楽な方法に走らずにね、やっていただきたいなというふうに思います。じゃあ一般の方向けに説明するとすると、水抜きの日をまず設定して、それの2日前から水を大量に飲めってことですね。ヘンリーさんの場合は1日8リットル飲んでるんですけど、一般の方で言えば6とかでいいのかな。それでも6とかでいいと思います。ウォーターローディングなんである程度飲まないと。ある程度飲む、いっぱい飲むと2
2日間、でその水抜きの日にその半身浴的なこととアルミホイル、そうですね。で具合悪くなったらすぐやめる。水飲みすぎて、そう水中毒とかあるから。あるんですか。そこはちゃんとちゃんと自分の体調をしっかり確認しながらね、慎重にやってほしいです。本当ですね。やるのである。だから基本的にはおすすめしません。おすすめはしない。やめてください、むしろ。PFC バランスのことを話すと、ちょっといろんな意見があるんで一概には言えないんですよ。糖質を完全にカットした方がいいっていう人もいれば、いや脂質だろうっていう人もいるし、最近ではタンパク質がちょっと内臓に与える影響が大きいから、脂質は結構カットして糖質は多めにとってタンパク質を逆に少なくしろっていう人もいるし、いろんな意見があるんですよね。だから私は一概には言えなくて、私に合ったのは活動量が大きいんで、その瞬発的なエネルギーを使う運動がすごい多いので、2ブレン3ブレンとかしていくと、その場合は糖質をすごい大量にとってます。で逆にタンパク質とかはそれこそ内臓の負担になるんで、あんまり取らないようにします、減量中は。だから分かりやすい数字で言ったら、私の体重とかの場合は 200g ご飯 200g で鶏胸肉 150g ぐらいかな、そんなに食べないんですかね。で減量していくっていう感じですかね。でこれも結構減量末期の食事で、普通に強度を維持できている状態であればご飯 400g に鶏胸肉 300g とかでも全然、結構お腹いっぱい食べてたくさん動くっていうのをやっていくと、勝手に腹筋は割れていきますよね。私の場合ですけど、2ブレン3ブレンやってるわけですから、それはそうなんですけど、一般の方の場合は、脂質を過度に制限するのも、特に女性の場合はビタミンとかそういうのがちょっと不足していくっていう話なんで、そこはちょっとやめていただいて、何でも食べて何でもバランスよくで、総量を少なくすればいいんじゃないかな。だからカロリーをちょっと抑えるようなイメージでいいのかな。だから脂質を取らない、よしじゃあ脂質は完全カット、でも大福いっぱい食べるみたいな、そしたら太るし、それは、で炭水化物は絶対取らない、じゃあ揚げ物いっぱいとか言ったらそれは絶対太るし、何でもバランスっす。全部バランスよく、ビタミン類とかもすごい大事なんでね、そこら辺自分の体調と、会話しながら、疲れた、なんか立ちくらみするとか貧血っぽいとかってなるのであれば、やっぱりちょっと栄養足りてないんでちょっと食べるとか、ちょっとチョコを1かけら食べるとか、ね、なんかそういう時に栄養足りてないって言ってチョコレート、もうガーナのチョコレートを 3,4 箱ぐらい食べちゃうとかなったらまた話変わってくるんで、そういうことじゃない。だから何でもバランスが大事ですね。ちょっとだけ補給するだけでだいぶ変わるんで、なんかそうやって自分の体調と相談しながらやっていくといいんじゃないかなというふうに思いますね。今ではPFC バランス減量とかってキーワードで検索すれば、自分が減量するために必要な PFC バランスとかも全部計算してくれるサイトとか出てるんで、それを見ながら自分自身が何をどのぐらい必要なのかっていう情報を整理して食事とかダイエット取り組んでいけばいいんじゃないかなと思いますね。本日のまとめ、ご飯で運動でダイエットしましょうということでですね、本日もどうも動画のご視聴ありがとうございました。またね。最後まで見てくださってありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。それひげは剃らないんですか？いや、切ると体調悪くなりますからね。やっぱひげが生えるにはひげが生える理由があるんで。なるほど、必要だから生えてる。そう。